の力を認めた竜ハヤブサは、ダッキから離反し、オーディン軍の内情を明らかにした。オーディンは成長したイグドラシルの力を利用し、大攻勢に出ようとしている。今度は連合軍が守勢に回らざるを得ない。世界を救うには、この絶体絶命の状況を何としても切り抜ける必要がある。英雄たちは総力を挙げて迎撃に臨んだ。ロキ、お前の言っていた大切なものとは友のことだったのだな。ああ、すまない。ペルセウスのことはもっと早くに打ち明けておくべきだった。彼を蘇らせるという新たな目的を得た今、私にもう迷いはない。全力でオーディンに抗い、生き残ってみせる。良い覚悟だな、ロキ。その力、頼みとさせてもらうとしよう。早速だが、敵の陣容をお前はどう見る？部隊の主力はアースガルズの者たちだ。おそらく彼らが率いる怪物はユグドラシルの力で強化されているはず。うん、一筋縄では倒せんということだな。面白い。ならばその怪物とやらの相手はこの俺が引き受けて、お前たちは残りの雑魚どもを片付けている。両夫よ、その部を万有で散らす気か。怪物には腕輪の力を持つ者たちで協力して当たる。最強というなら聞き分けるがいい。そうですね。難敵ですが、我らが一丸となって戦えば必ずや退けられましょう。どうやら話はまとまったようだな。では進軍開始といこうか。未来への希望をここでついえさせぬためにもな。こそこそと目障りだ。葬り去っておく。侮れぬ敵の数、オーディンもやるではない。まずは前線の拠点を押さえなければ。神に認められし者たちよ、この窮地お前たちの力で出してみせよう。よくやった。そのまま行け。敵を掃討する。敵を滅せん。我らの闘志で敵陣を引き裂く。ずいぶんと張り切っているようだな。お前の活躍は見ていて気持ちがいい。時が惜しい。早々に決着をつける。だが滅びの運命から逃れることはできない。さすがです。あなたならばと思っておりました。連携の取れた良い動き。さすがは人間たちだ。だがこのままではいずれ押し込まれてしまう。我が合流北斗を始め。君の勇姿を見て、古い友人を思い出す。
そして別れた日のこと。ロキ殿、何かおっしゃいましたか？いや、気にしないでくれ。今は目の前の敵に集中しなくてはね。随分と張り切っているようだな。お前の活躍は見ていて気持ちがいい。あれ？この感じ大丈夫かな？これぞ無双！任せな！やるね。これからもその調子で励むがいい。いざ参り。殺しのごとく。なんと勇ましき敵か。リオメさん、このままではどなたが五十六願いたい。任せぬ。リハチこれにあり。我らにて無双の武を示せる。力になりたい。いい筋肉をお持ちなんですね。ずっと見ていたいくらいです。今気がついたけど、この状況結構危ないみたい。私が出るしかなさそう。いざ参るぞ。やるじゃない。これがゼウスをもうならせた人間の力ってわけね。余興はこれくらいで十分だ。さあ、奴らの根城を攻め滅ぼせ。おう、直接わしを狙ってくるとはな。よかろう。神々の王が相手だ。敵の狙いは本陣か。一旦引いて守りを固めれば。さすがだな。お前の武勇頼もしい限りだ。
感じ大丈夫かな。敵の狙いは本陣よ。みんな交代して守りを固めて。おう、良い働きだ。その勢いに乗るのも一興だな。おう、それでしのいだつもりか。この状況もはや覆せないのか。みんな手こずっているようだな。今より冥府の王が力を貸してやろう。さあ反撃開始といこうか。相変わらずのようだな、ハテス。わしより年間だというのに随分と若く見える。だろう。ま、ゆっくり話をするのは後だ。まずはオーディンを始末しないとな。あの男、何者だ。冥府の王などと名乗っている。わかる。いや、ゼウスたちとは親しいよ。スコア、敵である。ハデス、なぜ奴がここに。まあいい。邪魔をするなら排除するまで。はっ、子供騙しだな。そんなものが俺に通用すると思っているのか。いざ参る。ほう、奴もただの雑魚ではないよ。どちらが上か、いずれ決着をつけてやる。余計なことをしてくれたもの、ハデス。今回はここまでにしておく。オーディンは逃したか。仕方ない。残った奴らを一掃するぞ。みんな、よくぞ耐えてくれた。今回の戦は各々の尽力により乗り越えられたといえ。さて、一段落ついたところで、ハデス、何か話したいことがあるのではないか。さて、改めて皆に紹介しておこう。この者はハデス、我が兄にして冥府の王よ。よろしくな、みんな。念押ししとくけど、お兄ちゃんは俺だぞ。こんななりだから逆だと思われがちなんだが。ゼウス殿の兄上でしたか。先ほどはご助力いただきありがとうございます。ところで、ハデス殿は何故この異界に。無論、オーディンの企みを阻止するためだ。全ての世界を葬るなどというふざけた計画、絶対に許すわけにはいかないからな。とかっこよく決めたかったんだが、実はもう一つ理由がある。そのことで、俺はお前たちに詫びておかねばならん。詫びですと。おじうえ、それは何のことです。そもそもこの異界での騒ぎの発端は、ラグナロクで死ぬはずだったオーディンが生き延びてしまったことにあるんだが、そうなったのは俺が冥府に来たあいつを助け、聖者の世界へ送り返してしまったからなんだよ。何ですと。冥府の王たる叔父上ともあろう方が、なぜそのような断りに反したことを。すまん、ちょっとした出来心だった。それがまさかここまでまずいことになるとは。あの時の自分を殴ってやりたいぜ。大方、オーディンの口車に乗せられたのでしょう。情けない話ですが、かつては俺自身も。アレス、お前もか。おじとおいが揃ってやらかしちまうなんて、情けない話だよな。ま、そういうわけだ。今回の騒動には俺にも大いに責任がある。
ぜひともお前たちに協力させてくれ。もちろんよ、ハデス。しっかり反省してみんなの力になってあげなさい。分かってるって。やらかした分を取り戻して余りあるぐらいの活躍を見せてやるよ、おばあちゃん。それは楽しみだわ。ってハデス、おばあちゃんはやめなさいよね。盛り上がってきたぜ。たちは追い返したけど、これからどうしたらいいのかな。やっぱり魂のありかを探さないといけないんだよね。うん。しかしここまで調査を進めてきたが、いまだに明確な手がかりは得られていない。このまま探し続けるにしても、何か新たな手を。オーディンの魂ならユグドラシルの中だぜ。今なんと。だからオーディンの魂ならユグドラシルの中にある。間違いないぞ。おじ上、なぜそう言い切れるのですか。冥府の王は執念深いんだ。逃がした魂の特徴は決して忘れない。だからその昔冥府から送り出したオーディンの魂のこともちゃんと覚えているし、大体どこにあるかも感じ取れるぜ。ハデスさん、すごい。私たちずっとそのことを調べていたんだけど、なかなかわからなくて困ってたんだ。これほどあっけなく魂の所在がわかると、冥府の王にはもっと早くご出馬願いたかったものだ。ではすぐにでもユグドラシルへ向かいましょう。これ以上オーディンが力を得る前に魂を滅ぼさなくては。待て待て、ユグドラシルの周囲にはオーディンの手勢が幾重にも防衛線を張っている。突破するには策が必要だぞ。ならばいくつか部隊を編成し、おのおの別の場所から一斉に攻撃させよう。敵は動揺し、守りにほころびができるはずだ。そこを一気に突破してユグドラシルを目指すか。うん、いけるかもしれないな。では早速部隊の編成と攻撃地点の選定を進める。おそらくかなり大規模な作戦となろう。準備を念入りに抜かりなく進めるぞ。